マリオカート8だ。あ、はい、どうも、ウルです。それじゃあ今回もマリオカート8 DX やっていこうかなと思います。いや、冒頭のテンションで全て使い切った、いや、と思ったでしょ皆さん。まだやれるんですよ私。まだ全然やれますよ。舐めないでいただきたい。いや、やれませんわこれ。ちょっと待って、嘘でしょ。今日の俺不調すぎない？スプラトリーさ、スプラトの時といい。あ、ごめんね猿、ごめんね猿、なんか猿がいたわ。で、ここら辺もうつけちゃおう。オッケー、これでいい。これが一番なんか安牌の使い方な気がする。ちなみに今回 150cc なんで、 100cc の気分でいくと死ぬよ。主に誰が死ぬかって俺ですよ。俺が死にますよ。で、これでまあこっちが曲がりまして、なんかアイテム使ってない、なぜか4位まで上がっていこうとこ、それが俺だ。で、ここら辺でショートカット、うわー、ブレーキが抑えたも間に合わない。これが俺の悲しい非常な定理。オッケーで、2個アイテムでも取れたから実質オッケーね。で、ここでなるべくコインを取りたいと思ったけど全然コインが取れないんで、ここで1個キノコ使ってって、で、ここでキノコ使いながらジャンプスアクション、奇跡かな、ある意味奇跡を引くよね俺。変な、こんなことって、これが世界と戦い。ちょっと待って、一瞬の画面ラッグだった。そうなんだよ、これまた相変わらず海外勢の人ばっかだから、すごいラグいかもしれないんだよね、この戦い。もう許さないかな、お前ら。オラクラエ、オラクラエ、オラクラエ、オラクラエ。オッケーオッケーオッケー、なんか知らんが食らったようだな。ははざまでございますよ。で、これどこ行きゃいいんだろうな。これこっちへ行ってみる。俺よくここのルート分かってないんだよ、どっちが早いのか分かんねえ。でも海外勢の人たちついてってるから、なんかこっちのルートが速そうなイメージあるよね。ここでアイテム取りまして、はい、取りまして、チマチョゴリ、はい、チマチョゴリして、チマチョゴリして、木が邪魔なんだよここ。木が避けてく、でも木が避けてくと思ったらここでダッシュで、ここら辺に赤コーラ投げつつ、オッケー、あ、誰も、あ、タイムはダブルアイテム取らねえ。おいおいおい、いつの間にか3位だぜみんな。いつの間にか3位オブザイヤーなんで、ちょっと待って、これまずい、 150cc だから早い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 。これちょっと待って、これキノコで一回使って、やだお前、なんてタイミングで、なんてタイミングで来んのあいつ、やだもう、スターずるくない、シャオじゃないよお前、いやあれかよ、エボルトかよお前、なんでチャオって、チャオなんてエボルトぐらいしか効かねえ俺。やめろやめろ、クソクソ、誰でもが、クソ誰でもが、うお、なんでキノコ一個って、クソ、このダッシュターボを使って、俺空中で飛ぼう、空中で使おう、ダッシュを。あ、やべえ、当たんの、危ねえ、でも今出してた、俺緑コイン当たってるかもしんねえ。はい、オッケー、あ、やべえ、ジャンプアクション食らなかった。いや、でもこれなんとかなんか出ないか、違う、うわー、何、ザックザックザクレイが、クソ、ザクレイ、うおー、どけー、うわー、サインは守る、ウィー、クソ、1を狙いたかったな、クソ、あいつバナナで俺を巧みに狙ってきやがったな。ザクザク、お前覚えてろ、猿猿、お前も覚えてろ、なんか知らんけどお前は名前が言いやすいから覚えてろ。だってで、ちょっと部屋を変えてきたんですけど、なんで俺日本人にこうも当たらないの、え、俺嫌われてる日本人に、え、ちょっと嫌なんだけど、日本人代表としてそれはちょっとね、許されんよって話なんですけど、まあ俺は許されるような人生歩んでないんで、もうやっていくしかねえ。いった、洗礼、洗礼が熱い、洗礼が熱いですね皆さん。また海外する人たちは洗礼が熱いな、ははは、全員ブチブチにして俺が1位だってやる方覚えてろ。ほら、お前らスリップストリームをよこせ。何、お前がスリップストリームすんのかい。くそ、ここは1個とアイテム取って、ここで紫ターボしつつ、危ねえ、赤コーラがどっからか飛んでいきやがった、どっから飛んでいきやがった、あの赤コーラ、ほい、くそ、当たんねえか、やるね、よく回避したね今の。で、これちょっと早めの回避で、早めのパブロなら早めの回避しつつ、で、ここで、はいはい、あ、いや、コイン取れなかったか、まあ、とんまそとんまそ。で、ここでそうだな、ここでそうだ、あいつ持ってるかバナナ、まあ持ってるでしょうけど、これ1回あえて投げといて、オッケー、で、これなんか余分なジャンプしちまった、もったいね、もったいないたら、もったいないたら、もったいない、はいはい、どっこいしょ、さよなら、オッケー。いや、何食らってないか、クソ、コインが出た、食らったと思った、危な、あのランハジャン緑、これ誰だ、先投げやったろ、さっきからそうだよ、さっきから誰か投げてきてんだよ、クソ、2個アイテムがずるいな、いいな、羨ましいな、だから純粋な実力さで俺はバッカーイ、オッケー、素晴らしい、素晴らしいぞ今の使い方は、俺の使い方さじめなく、何気にさりげなくうまい使い方したのではと、我ながら豪語しているのでは、いいのでは今のは。ちょっと観覧車邪魔、観覧車痛い痛い、観覧車の、観覧車に殺される、観覧車に俺殺される、危ねえ危ねえ危ねえ、何、貴様ずるいぞ、赤コーラ2連は、次のあいつ3連、あ、でも、あはは、バカが、今のお前だよ、危ない、クソ、こいつ巻き添え、あ、でも、おいおい、いいのか、その場合タチが、タチが、タチ悪い、タチがね、先に行くことになるんだよお前、いや、タチか、あれタチだわ、え、タチだ、クソ、コーラコーラ、うおー、イギーイギー、なんで来た、イギー、なぜ来たし、で、ここで2個アイテム取りつつダッシュ、オッケー、で、これどうしようかな、あいつが赤コーラを剥がしつつ、で、これで、あ、やべ、スパックラーを持ってるのか、で、ここでダッシュ、やめろ、俺行くんなよ、うん、あー、もう
終わったわ私の人生、私の人生もう俺は終わりだ、もう俺は終わりだ、やっちまえよやっちまえよやっちまえよ、もうお前らで死ぬか、お前らで死ぬか、俺は4位をキープするぞ。くっそくっそ、あとちょっとってところで毎回邪魔が入るなんてやつだな。これが海外勢のチームワークだというのか。見てみ、みんな、俺一人だけ日の丸弁当よ。マルコ、てかマルコいたの今、不調マルコいなかった、タチと。なんてやつらだ。さて、じゃあラストやっていきましょうか。いやーね、いろいろみんなが抜きちゃってこんな順位になってしまいましたが、まあそんなことは気にせずやっていきましょう。レッツゴー。うー、ワン、ゴーシュート。おー、いいね、コーラ。やるね、コーラ。さすがコーラと、さすコーラって言っておこうか。パスコーラだな。ちなみに今回 100cc ですね。なんで 100cc なんだろうね、ほんと。100cc という恨みたいね、もはや。これで恨んで、100cc を恨みつつ、俺は恨みつみで強くなるタイプだから、とりあえずこれで赤コーラ投げつつ、で、これであいつに当てつつ、コーラに恨みしかないからね。俺コーラに赤コーラすごい何回もぶつけられてるからね。恨みしかないから、ほんと。まあ、これで後ろからなんか来てる連中がいるが、まあ気にせずやっていきましょうや。これでカーブしつつ、でこっちは内側がセーフ、セーフティーだから、でこれでここは平気になる、でここで平気になるから、でここは平気だから、ここでジャンプアクション2個アイテムを取る、着実にね。やべ、インディーたちが来てんな。でこれはとりあえず、でここはアイパイを取って、ちょっとコインを取りに行きましょう。ここはあえてコインを取りに行く。オッケーオッケーオッケー、完璧だね、完璧だね。やべ、インディーが、はい、この辺で当たるべ。オッケー、当たったー、スナイプー、素晴らしい、我が母校、さすが俺、素晴らしいね。スナイプ技術がだいぶ上がってきている。だいぶ感覚で打ってるだけなんだけどね。まあそれがなかなかにいっちゃいいんだけど、いやまだコインが8枚か、いや6、7枚か、ちょっと持ったわ、1枚持ったわ、1枚持るってなんだ。でこれでカーブしつつ、さらにここで決めつつ、さらにダッシュ、いいね。後ろに来てやはりコーラが、だから今回2で赤コーラ来てもいいように来てるからな、タイヤ参加してるからな、任せとけ本当に。でこれでここダッシュしつつ、ダッシュしつつ、ダッシュしつつ、でこれさらにダッシュしつつ、ダッシュしつつ、さらにダッシュしてジャンプ、完璧すぎる、華麗なるテクニコ。で、あそこにバナナすげえ置かれてる、何あれ、あそこ通さねえようにしてんのか。まあだったら俺こっち側がコインもらいまして、オッケーオッケーオッケー。でコーラが後ろに張り付いてんな、あいついつでも俺を仕留められる気満々じゃん。あやほど、あいつ赤コーラ2個貯めて俺にぶっぱしてるのが、いやそういうわけではないな、何だったんだ、純粋にあれか。はい、オッケー。で、これ赤コーラが、あーっと、いいよ、アイコーラ食らったようだね。オッケー、オッケー、オッケー。いいぞ、いいぞ。でも、後ろから青コーラ飛んでくることは、なきにしもあらずって感じ。ほら、来たよ。ほら、来たよ。早速噂をすれば、なんとやら。早速噂をすれば、なんとやらだよ。これとこれ。逃げろ、ちょっと、一旦距離を取れ。オッケー、一旦距離を取って。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。これで、青コーラ来るけど、でこの辺で相手食らう。で、オッケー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 。で、これで、コーラが来るけど、で、これダッシュ。あいつ、青、あれか、3つ持ってんのか、3つキノコ。で、ここで、オッケー、クソ、コーラをなんとか打ち落としてないから、青コーラ来い、あ、赤コーラじゃない、クソ、あいつにキノコ1個に勝てるわけねえだろ。ここで、ダッシュダッシュ、クソ、お、コーラ、コーラー。いやー、俺、なんであとちょっとってことは青コーラに苛まれるんだろうね。あそこで待ったのダメだったから、むしろ、ダッシュターブル逃げるべきだったから。多分ダッシュターブルに後ろからキノコで追いつかれてたんだよな。いやー、キノコが1個でもあれば回避できたんだけどね、クソ、青コーラめ。許すまじ。最後に一言だけ言っていい、みんな。コール名前間違えてる、ごめん。